またこんな田舎臭い料理を作ったの？ともみさんは田舎育ちだから田舎料理しか作れないのよね。私はともみ、旦那と一緒に義両親と旦那の弟と暮らしている専業主婦だ。義両親は元気だが、将来のことも考えて一緒に暮らそうと言われ、旦那と考え合った結果、しぶしぶ一緒に暮らすことになったのだ。旦那の弟のまさきくんはフランス料理店に勤務していて、当然ながら料理の腕前はプロだ。私も料理を作るのは昔から大好きで、趣味程度ではあるが、料理の腕には自信がある。だが、トメは海沿いの田舎育ちの私の料理が気に入らないらしく、よくまさきくんの作る料理と比べて、二言目には田舎者だからと言い、私の料理を飯まず扱いするのだ。旦那もウトもまさきくんも私には優しく、ご飯を作ると、まさきに負けないくらい美味しいよ。うん、美味しいよ。いつも母さんたちの分までありがとな。と言ってくれるが、そんな私への家族の態度も気に食わないようで、トメだけは、うん、田舎者ね、と言っている。とある日、実家からクール便で荷物が送られてきた。中身は何だろう。箱を開けてみると、中には新鮮な黒口や亀の手、魚がたくさん入っていた。私は久しぶりの実家からの嬉しい贈り物に、腕が鳴るな、と腕まくりをした。早速トメにも見せてあげようと思い、箱を持ってテレビを見ているトメの元へ行く。実家の近くで採れた新鮮な黒口と亀の手が送られてきたんですけど、お夕飯にいかがです？お味噌汁に入れるととっても美味しいですよ。トメは箱の中身を覗いてみると、嫌そうにみるみる顔が歪んでいった。そんな得体の知れないもの食べられるわけないじゃない。箱の端を叩いて抗議するトメの大声に驚いたのか、庭掃除をしていた旦那とウトもやってきた。どうしたんだ？何怒ってるんだ？聞いてくださいよ、あなた。ともみさんたら私たちに変なもの食べさせようとしてるんです。いや、黒口って確かカラスがいいって言って料理にもよく使いますよね。と私はトメの言いがかりを挽回しようとすると、トメはいつものようにいつものセリフを言った。これだから田舎者は。そんな田舎料理にしか使わないような変なもの、食べ物なんかじゃないわよ。まさきちゃんの作るフランス料理みたいにおしゃれな料理や食材を覚えたら？おいおい、そこまで言うことないだろ。いいの。まさきちゃんの料理の方がおしゃれで美味しいのは本当ですもの。さすがに言い過ぎだぞ。みんな何なの？正しいのは私でしょ？旦那とウトさんがかばってくれたものの、私は言い返せずうつむいて黙っていた。そんな修羅場にまさきくんが仕事から帰ってきた。まさきちゃん聞いて、ともみさんたら私たちに変な食べ物を食べさせようとしてくるの。まさきくんはどうやら玄関から私たちの話を聞いていたらしく、とめの肩を軽くつかみドン引きした表情でとめに言い放った。母ちゃん、天然のカラスがいい、つかムール貝は高級食材だから。大好きなまさきくんに冷たい態度を取られたのが相当効いたのか、トメは慌てふためき焦りながら私を指さした。知ってたわよ。ただトモミさんを試してあげてただけよ。だがその場にいた誰もがトメの言葉を信じなかった。はあ、あのさ母ちゃんさ、トモミさんに当たりきつすぎない？そんなことないでしょ。田舎者のトモミさんに私がいろいろ教えてあげてるのよ。そういうところだよ。てかいい加減俺のことちゃんづけで呼ぶのやめてくれない？恥ずかしくて母ちゃんと一緒に外で歩きたくないんだよね。そうだよ母ちゃん、まさきももういい歳なんだから。それにまさきの言う通り、トモミへの当たりひどすぎるよ。なんで？なんで私が怒られなきゃいけないのよ。私と立場が逆転したトメは怒り狂っていた。これ以上トモミにひどいこと言ったりするようなら同居の解消も考えるからな。それだけは。あなたも何か言って。まったく、お前がトモミさんにひどいことをしなければ済む話だろう。ウトさんがそう言うと、トメは目に涙を浮かべながら黙った。でもな、亀の手うまいのにな。お酒の大好きな旦那とウトは悲しそうな顔をしている。そんな二人の顔を見て、私とまさきくんはバッチリと目が合い意気投合。まさきくんはスマートフォンを取り出し、どこかに電話をかけ出した。あ、もしもし、まさきだけど、厨房借りてもいい？私は実家から届いた新鮮な海の幸がぬるくならないように急いで冷凍庫に氷を取りに行った。何してるの？
お母さんには関係のない話です。田舎料理を作るだけですので。私はきっぱりと止めに言い放った。夕飯はまさきくんの知り合いのお店を貸し切って、旦那とうとさんだけを招待して取れたての海の幸を振る舞った。テーブルの上には実家から送られてきた様々な海の幸の料理をたくさん用意した。うわー、美味しそう。こんなに豪勢な夕飯久しぶりじゃないか。これも全部田舎の実家の贈り物のおかげです。黒口と魚はまさきくんがブイヤベースにしてくれた。私も手伝ったり簡単な料理を作ったが、やっぱりプロの料理はとても美味しい。私が塩茹でした亀の手を持っていくと、旦那とウトさんはとっても喜んだ。亀の手だ、これが美味しいんだよな。ちびちびと亀の手を剥きながら、旦那とウトはお酒が進んだようでとてもご満悦だった。私とまさきくんもテーブルに座り、海の幸に手をつける。ともみさん、ごめんなさい。なんで？別にまさきくん悪いことしてなくない？いや、俺じゃなくて母ちゃんのこと。ああ、お母さんのことね。その件は俺も謝る。本当にすまなかった。いや、ちゃんと今まで叱らなかったわしが悪いんだ。ともみさんすまん。私はみんなに一斉に謝られて、なんだか逆に面白くなってしまって大笑いした。みんなは大笑いする私を見て驚いた顔をしている。すみません、みんなが急に真剣な顔をするから面白くて。私今まで辛かったですけど、みんなに助けてもらったので大丈夫です。それにこんなに楽しい夜は久しぶりで、私嬉しいです。ともみさん、じゃあ今夜はともみの実家の海の幸で乾杯だな。そうだな、もう一度乾杯し直そう。乾杯。みんなでグラスを合わせて乾杯し直した。トメには毎日いびられていたけれど、トメ以外の家族には恵まれていて、私は本当にいい家族に巡り会えたんだなと嬉しくなった。田舎の得体の知れない食材が食べられなかったトメ、本当にかわいそうだが、今日くらいお灸を据えてもいいよね。なんで私だけ置いていくのよ。ご視聴ありがとうございました。また見てね。